はい、おはようございます。今日は大宮アルディージャさんをお迎えしてのモンテディオ山形ホームセンターとなっております。今日はね、ちょっとわかりますかね、ものすごい雲が、厚い雲が広がってるんですね。でも天気予報では、お昼過ぎ、まあ、大体2時ぐらいからですかね、天候が良くなるという予報なので、ちょっとそれに晴れることを期待したいですね。で、昨日の夜からものすごい風が吹いていて結構肌寒いです。で、大宮アルディージャさんは、前節でようやくという言い方失礼ですね、今季初勝利を挙げましたので、すっごい今日はガンガン攻めてくると思います。その大宮アルディージャさんをモンテディオ山形がどういうふうに守っていって、どういう攻撃をしていくのか、ものすごい楽しみな一戦です。はい、今日も勝ちます。スタジアムの方に入ってきましたけども、今日もサポーターさん多いですね。当日券売り場も結構多くのサポーターさんに並んでます。やっぱり季節が良くなってきたので、スタジアム行って応援するぞっていう方多くなってきましたね。このサポーターさんの力を借りて今日は勝ちたいですね。勝ちましょう。スタジアムの方ですね、先ほどからパラパラと雨が降り出しました。まあ、本降りのような雨ではないので、すぐに止んでくれるんではないかと思うんですけど、雨が降っても関係ないです。元気に応援しますよ。楽しみますよ。まずはイベントいろいろ参加してきます。はい、ありがとうございます。おはようございます。ありがとうございます。おはようございます。ありがとうございます。今日のマッチデスポンサーさんの年功さんですね、こちらの企業さんのブースでこんな立派なマルチケースいただいちゃいました。デジカメとか入れるのにちょうど良さそうな大きさですね。いや、ありがたいですね。大事に使わせていただきます。ありがとうございます。すみません。はい、お願いします。はい、お願いします。はい、チーズ。はい、チーズ。はい、はい、半田選手とお願いします。はい、チーズ。はい、すみません。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。最近ですね、ちょっとスタジアムグルメ食べるというか並ぶのが遅くて食べられてないので、今日はまだ11時前なんですけども、早々にお願いしたいと思います。まずはもう決まってるこちらのココ夢屋さんのどんどん焼きをいただきます。はい、そっここでスタジアムグルメ買ってきました。いつもの米沢牛入りのどんどん焼きでございます。すごく甘辛く煮つけてある米沢牛が中にたっぷり入ってるんですね。で、どんどん焼きっていうのは簡単に言えば、これ割り箸に巻いた薄いお好み焼きみたいなものです。粉物なので非常にお腹がいっぱいになります。そして醤油だれなんですね、この米沢牛入りどんどん焼きは。この醤油のちょっと甘じょっぱさみたいなと粉物独特の甘さが相まってめちゃめちゃ美味しいです。これ本当におすすめですので、よかったらスタジアムで食べてみてください。今日はですね、春のパン祭りというイベントが行われていまして、
いろんなパン屋さんが出店されています。食べるのがすごいもったいないぐらい可愛いパンがいっぱい並んでるんですよね。で、昨年は確か春と秋2回開催されて、合計金額3000以上購入された方にはモンテビオ山形オリジナルの白いお皿がプレゼントされたという大人気のイベントです。そしてこちらでは今日はモンテマルシェということで、いろんな作家さんが出展されているマルシェが開催されております。以前ね、昨年ですけど、こちらですごく可愛らしいポーチを購入させていただいて、そこからちょっと作家さんとね、ありがたいことにご縁に恵まれて、何かといろいろお付き合いさせていただいているという思い出のマルシェでございます。ピアスとかね、いろんなのを売ってて販売されてて楽しいんですよね。で、先日もあの塗りショップさんで、あの何フックみたいなもの、こう鍵をかけたりするのにちょうどいいもの、あの購入というか作らせていただいたりしました。あ、こんにちは、どうもお世話様です。モンテマルシェで出会った方が今日またモンテマルシェに来ていただけるんですって言ったんです。そんな話題になるような男じゃないです。すごい、これで撮ってるんですか。そうです、これで YouTube 撮ってます。さっきあのパステルキーホルダーをモンテカラーで作ってくれた方がいて、ネームのところに下げて行かれて、すごい可愛いね、編むのもやっぱ可愛いですけど、こういう風にばらけた感じの、ね、キーホルダーみたいにするのも可愛くていいですよね。あの真っ白なポーチ可愛いですね。あ、真っ白なポーチ、ね、星型のこのボタンも可愛いですし、あれ下側は多分2色カラーなんですか。うん、2色ですね。あ、本当、あ、でも落ち着いてて可愛いですね。この辺は、去年もあったかもしれない、この辺のファスナーとかが新しかったり、あとバッグとかが新しいやつ、ファスナーつけるのは初めて見たかもしれないです。そうなんですよ、ファスナーつけてみたくて、やっとつけてみて、いいですね。ファスナーだったらバッグの中でコロンって反転したとしてもこぼれないのでいいですね。そうなんですよ、結構やっぱファスナーつけてほしいって方多かったんですけど、私がつけずにいたんですけど、やっとつけました。そう、こちら先日体験させていただいたところですね。どうもこんにちは、この間体験させていただきました。動画の方にもちょこっとお載せさせていただきました。ありがとうございます。あんな感じで、はい、紹介させてもらいました。あ、なんか今回のこれ可愛いですね、ピンクと白のグラデーションも。そうです、すごい可愛いです。まだ前回のも持って帰って、とりあえず置いてるだけ。早く使いなさいよって自分でツッコミ入れてるんですけど、なんかね、もったいなくて使えないんです。はい、じゃあ機会があったらまた参加させていただきます。はい、ありがとうございます。どうもお世話様です。結構ね、このモンテマルシェっていうのをちょこちょこお店でいろんな商品見させていただいたり、会話させていただいたり、体験させていただいたりしているので、意外と顔見知りの方が多くてびっくりしました。話弾んじゃいました。今スタジアムの方に入りました。で、いつも入場時にいただく、応援用のクラップバナー、ハリセンですね。今日からデザイン変わりました。ジェジェーン、やっべ、超かっこいい。こちら、一押しのハンダリク選手です。いや、みんなかっこいい。これ、使うのもったいないです。さあ、そんなことを話してるうちに、ピッチの方が見えてまいりました。今日は今のとこ本当天候が今一つという感じです。小雨も降ったりしてますからね。でもキックオフの2時ぐらいには天候回復するっていう予報なので、すごく
気持ちよくサッカー観戦できると思います。楽しみです。いっぱい人集めたいから東北だけでついてぜひお願いします。新横を筆時計見して、かっこいい、かっこいい、ありがとうございます。はい、今日でホームゲーム観戦5試合目になるので、ファンクラブ特典の一つとして5回観戦の記念に、じゃーん、こちらの新ロゴがあしらわれたフェイスタオルいただきました。やべ、超かっこいいし色合いがすごいいい、ありがたいですね。ただ今年は観戦すればするほどこういったオリジナルグッズがいただけるということなので、スタジアムに観戦する観戦しに来る楽しみが増えますね。本当ありがたいです。いつもこういう素敵なイベントとか企画していただいて本当にありがとうございます。今ですね、視聴者さんとまたユニバーサルスポーツで今日フライングディスクだったんですけども、こちらの方で対戦させていただきました。いつもありがとうございます。で、間もなくあと30分ぐらいで選手のウォームアップ始まるんですけども、その前にまたまた腹ごしらえでスタジアムグルメ買ってきました。ずっと食べたかったルーチェさんのジャジャン山形牛入りビーフシチュー。いやー、これ食べてみたかったんですよね。すごいボリュームです。このボリュームで800円です。いやー、これは体温まりそうですし、お腹も満たされそうです。いただきます。今ですね、山形県総合運動公園、あっちがサッカーを行われる ND ソフトスタジアム山形なんですけども、そちらの方からちょっと北の方に来てみました。というのも今山形春全開ですので花がすごい綺麗に咲いてるんですね。でこちらまで来ましたら、じゃん、水仙がすごく綺麗に咲いてます。山形で水仙っていうと黄色い水仙がメインになるみたいですね。横浜にいるときは白い水仙しか見たことがなかったので、ちょっと黄色い水仙というのはすごく新鮮でしたもう慣れましたけど。で今ですね、こちらの北側の方、公園の北側の方ですね、こちらの方で遅咲きの桜楽しめますよということで、もうだいぶ散り始めてるというか、もう実際散っちゃってますけども、桜の方を楽しみに来ました。葉っぱが見えちゃうのはちょっと残念ですけど、やっぱ綺麗ですね。しだれ桜なんかも咲いてたりしてますね。こっちは色の濃い、すごい濃い色のピンクの桜が綺麗に咲いてますね。いやー、すごいすごい、ちょっと花吹雪になっちゃってますね、風で。いやー、すごいですね、色が濃い八重桜かな？かわいいですね。なんかフリフリの洋服着てるみたいで。わあ、すごい風があるから、すごい花吹雪。うわあ、すごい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 。今年の山形の桜は、あっという間に咲いたと思ったら、そこからすごいポカポカ陽気、もう暑いってぐらいの陽気が続いたので、あっという間に
見頃終わっちゃいましたね。いや、今年の山形の桜は本当に短かったですけど、その分すごくなんかこう儚さを改めて知ることができたかなっていうふうに感じてます。もう自然豊かな山形だからこそですね、本当にありがたいことです。スタジアムの方に戻ってきました。ですね、前節大宮アルディリアさん今シーズン初勝利挙げられたんですね。なので勢いに乗って今日はガンガン攻めてくると思います。そしてモンテリオ山形も大宮アルディリアさんも結構大型のチームだと思ってますので、結構ねバチバチのいい試合になるんじゃないかなというふうに感じてます。そしてオニアルディジャさんのその勢いに乗った攻撃をモンテリオ山形がどういう風に守っていくのか、また守ってそこからどういう攻撃に転じていくのか、そういう風なのも今日楽しみにしてます。で、個人的にはやっぱりゴール前の山崎康介選手、野田博樹選手、こちらの2選手に注目して今日は試合を観戦していきたいと思っております。Thank you.
お疲れ様でした。モンテディオ山形対大宮アルディージャさんとの一戦、試合終わりました。今日は、2対0でモンテディオ山形の勝利となっております。いえっと、ホーム戦、これで2連勝になりますね。前節がアウェーで町田ゼルビアさんとの試合でしたけども、いい形のドローに持ち込んだっていう形だったので、その流れを、こううまく、その流れに乗って、今日も勝ってホーム2連勝という形になりましたね。いやー、面白かったです。試合の方は、ちょっと今カンニングさせてくださいね。前半17分に、藤本佳樹選手のゴール!これで7得点目ですかね。好調ですね。今日はというより今日も攻守にわたって大活躍でした。藤本選手、ほんと素晴らしいです。このまんまいったら今年何点取ってくれるのっていうぐらい、ほんと大活躍です。いやー、素晴らしいゴールでした。そして、前半の35分ですね、PK を獲得しまして、藤田伊吹選手のゴール。これで2対0。いやー、よかった。いい形で前半終えてくれました。で、後半は、大宮アルディージャさんのペースでゲームが進んでいったっていう感じでしたね。ちょっとモンテディオ山形、押し込まれる場面が多かったです。その中でもね、ゴール前ってこう、すごいいいチャンス何度も作ってくれて、見せ場作ってくれました。面白かった。これで今日勝ったことによって順位はかなり上がってくれるんじゃないかなっていうふうに期待してます。というより上がるはずです。今日勝ったことで。で、ただね、今日ね、大宮アルディージャさんのこう試合展開、ちょっと冷静になって、見ていたんですけども、やっぱり名門なだけあって、ゲームの作り方とか展開、すごかったですね。で、なんで大宮アルディージャさん今年、今の順位にいるんだろうって、すごい不思議に感じる素晴らしいゲーム展開でした。で、大宮から駆けつけてくださった大宮アルディージャさんのサポーターの皆さんですね。山形新幹線乗っちゃえばもう、天童まで、乗り換えなしで来れますので、比較的アクセスはいいですね。なので、多くの大宮アルディージャさんのサポーターの皆さん駆けつけてくださってました。これで、スタジアムでの応援がすごい一体感があって、太鼓のこう、いいリズムで迫力もあって、ちょっとね、モンテディオ山形の応援がこう、ちょっと、手拍子とかしてない時に、うわっと結構圧を感じるような素晴らしい一体感のある応援でした。いやー、見ててすごいなと思いましたね。さてです。さてというか、で、大宮アルディージャさんはちょっ
とね、今の順位に甘んじるクラブではないですので、ここからね、もっともっと順位上がってくるっていうふうに思ってます。で実際に、なんていうんでしょう、こう、もっと高い位置で、今度はアウェーで、大宮の方に、モンテリオ山形がお邪魔しますけども、その際すごく、お互いにね、いい順位で、もっともっといいゲーム、楽しめるといいですね。多分っていうか、アウェー観戦はいけないとは思うんですけども、まあ、実際の観戦が無理でも、ちょっとダゾーン観戦とかで、テレビの前から、また熱い、応援をしてみ、両チームを応援したいなっていうふうに思っております。さて、J リーグ、J2 リーグの方は、今日から3連戦になるんですかね。次は、モンテリオ山形、ホーム、になると5月の1日ビファーレン長崎さんをお迎えしての一戦ということになりますね。いやー、ゴールデンウィーク中の試合、ちょっとねまだ先なので天気がどうなるか不安ではありますけども、まあ毎年ゴールデンウィークの試合は結構好天に恵まれることが多いので、すごく今から楽しみにしてます。いやー、イベントもいっぱいありそうですからね。それで今日なんですけども、前半試合が、試合の途中からですか、天候の方が回復しまして、試合前は結構小雨が降ったりして傘ささないっていたら結構濡れちゃったっていう感じだったんですけども、今日スタジアムに駆けつけられたサポーターの皆さん、ちょっと風がねあって寒かったりで、でその中で雨も降ったりしましたので、ちょっと風などひかないようにお気をつけいただいて、しっかりケアしていただきたいなというふうに感じております。で、大宮から駆けつけてくださった大宮アルディージャーさんのサポーターの皆さん、風邪などひかないようにお気をつけください。そしてまた熱い試合を展開しましょうというような形で、ちょっといろいろお話ししちゃいましたけども、これから帰ります。さて、次は5月1日。さっきもお話ししましたけども、ビファーレン長崎さんとの試合になります。めちゃめちゃ楽しみです。さあ、ここからモンテディオ山形本格的に逆襲が始まります。もう右肩上がりで順位はどんどん上がっていくというふうに信じてますので、次も勝てるように期待してしながら応援頑張ります。ということで長くなりましたけども、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。そしてまた次回の動画もお付き合いいただけたらとても嬉しいです。ではこれから気をつけて帰ります。ではありがとうございました。お疲れ様です。バイバーイ。